everyone! What's up guys? Welcome to my channel. It's I. こんにちは。皆さんお元気ですか？相変わらずね、暑いですね。はい、今日はちょっとベビーメタルの話をしたいんですけど、何の話をするか皆さん分かってると思います。はい、この間ね、私たちお告げを受け取りまして、キツネ様から。で、そこにね、10月10日以降、レジェンドが封印されるというね、文言と、そして大きくねバーンって封印っていうねショットが送られてきたと思います。でこれについてねちょっと話したいなと思って動画を撮っております。こういう感じの文章がまず来ましてね、英語と日本語で来まして、でこの結論から言うとレジェンドというのがライブ活動のことらしいんですね。ライブ活動を指しているので、レジェンドが封印されるイコールライブ活動がお休みになりますってことですね。はい。でね、いいんですよ。それはいいんですけど、まずこのメールを私が受け取った時にちょっと感じたことを話したいと思うんですけど、まずね、私はってなったんですよ。なんかこの封印っていう字面を見てさ、もうさ、はぁってなんか何が何が封印されるってなったんですよ、私は。で、私の中でレジェンドイコールライブ活動っていう風にすぐに結びつかなかったんで、レジェンドってまず何だろうってよく分かんなかったんですけど、レジェンドっていうのがその私の勝手な解釈だとスーメタルとモアメタルのことだと思ったんですよ。レジェンドってだって人だと思ってたからさ。でその時点で私の頭の中に絵が浮かぶわけですよ、シーンが。でそのシーンはどういうシーンかっていうと、スーちゃんとモアちゃんがそれぞれなんか氷みたいな中に入ってて眠ってる感じ。死んでないよ、生きてるんだけど一旦眠らされて氷の中で閉じ込められた状態で意識がないわけで、その氷にはピタピタなんかよくわかんない言葉が書いてあるお札が貼ってあるわけで、それがその狐様かなんかの力によってその封印が解かれない限り氷が溶けないわけで、氷が何かの拍子に封印が解けたら氷が溶けてスーちゃんとモアちゃんが復活するみたいな、そういうさその絵がまず浮かぶわけですよ、私の中で。封印っていう言葉はそういう意味なんですよ。そういうイメージなんですよ。はい。じゃあスーちゃんとモアちゃんが封印されちゃうイコールこれは活動休止なのかっていうね、そういう不安が私の中に生まれてしまって、でその不安自体は割とすぐ解けたんですよ。それもさっき言ったレジェンドっていうのがライブ活動っていうのがバンってもう出たので、それだったらよかったっていう風に一安心したんですけど、でもその最初の何時間かね、それを知るまでの間は結構ハラハラしていて、解散はないと思いましたよ。解散するならさ、こんなに売れるベビーメタルを解散させるならさ、解散ビジネスをやるはずなので、がっぽりお金を取れるんで、解散時に。だからなんか解散っていうのは浮かばなかったんですけど、私の中では。でも何があるか分かんない。やっぱ生身の人間がね、スーちゃんとかモアちゃんは生身の人間なんで、何が起こるか分かんないわけでしょ。例えばスーちゃんが喉がちょっとダメになっちゃって一回喉をお休みさせなきゃいけなくなるとかもさ、なくはないじゃないですか。スーちゃんめちゃくちゃ喉強そうですけど、でも人間何があるか分かんないじゃないですかっていう、なんかあって一旦活動自体をお休みするのかもしれない。もうどうしようってなっちゃったんですよ。はい。皆さんはどう感じましたか？お告げを受け取った時。多分このね動画を見てる方の中には、いやあなた本当なんか赤ちゃんメイトですかみたいな、なんかあなた全然ベビーメタルのファンとしてまだまだですねみたいな、こんなお告げも毎回のことじゃないですかみたいなね、そんなね心配してるなんてひよっこですねみたいな人もいると思うんですよ。実際結構なんかあんまりびっくりしなかったみたいな人もいるみたいで、もう私もその境地にいたかったです正直。だってね、たかが半日ぐらいだけだったけど、なんかちょっとやっぱり心配になっちゃってさ、心がざわざわしてたんですよ。お告げがいつも意味わかんないっていうか、なんかそんなああいうお告げは慣れてるとはいえ、なんかやっぱりさっき言ったようなね、封印っていう言葉が自分の中でね大きく捉えすぎちゃったのかもしれないですね。はい。
そうそんな感じです。そんな感じだったんです。でその結局そのライブ活動を一旦中断ねするっていうことなんで、それはもちろんめっちゃわかります。はい、そうすべきというかそうせざるを得ない状況だと思いますね。はい、それはもうベビーメタルに限らずいろんなアーティストがそのライブが難しい状況だと思いますけど、特にベビーメタルは拠点がむしろ日本っていうよりも海外の方が大きいじゃないですか。海外を拠点にしてでライブツアーをやるっていうスタイルでねやっているバンドグループなので、海外にまず行けないっていうね。はい、で感染拡大ももう収まるどころかね、本当に最近すごいまた拡大をね続けていて、後々の計画も立てられないであろう状況で、こうなるのはねもちろん仕方ないし、だから私たちができることはそのいつか封印が解かれるその日を楽しみにね、やっぱ私もこうベビーメタルにはやっぱり海外でねツアーをしてほしいっていうのが一番ですね。自分が見に行きたいから国内でやってくれた方が助かるは助かるけど、やっぱベビーメタルとして考えた時にやっぱ海外でライブをしてほしいんですよね。だから気長にねそこは気長に待ちたいと思っていますし、もちろん待つしかできないしね。であとは少しでもね拡大感染が収まるように各自できることをね今後もしていくしかないですね。でそのライブ活動ができないからといってその活動自体を休止するわけではないので、そのね何かしらはしていくと思うんですよ。ベビーメタルもそのやっぱマネタイズをしないといけないからね、集金活動をしないと回っていかないはずなので、だからちなみにコバメタルの本はもう予約しましたはい楽しみ。でその今後のさ当面の間の活動っていうのがその10月10日以降のね当面の活動っていうのがちょっと気が早いかもしれないけど、どういう感じになるのかなって思っていて、私個人的ななんかこういうことがあればいいなみたいななんか希望としてはそうですね何個かあるんですけど、1個はやっぱねアルバムを出してほしい。でもアルバムを結局引っ提げたツアーができないから、今までみたいななんかメタルレジスタンスとかギャラクシーみたいなアルバムじゃなくてもいいと思ってて、なんか例えばミニアルバムとか EP っていうんですっけ、アベンジャーズだった鞘師里穂ちゃんが最近出しましたけど、3曲ぐらいのさミニアルバムとかでも私はすごい嬉しいなと思いますし、単純に新しいベビーメタルの音楽が聴きたいっていうのは常にねありますね。はい、あとはこれはちょっと賛否両論あるピの方もいると思うんですけど、私個人的にはそろそろ中本鈴鹿菊池モアの活動も見たいなっていう気持ちがね、これは今回のお告げが発表される前から思っていたことなんですけど、なんかあくまでももし本人たちがやりたいのであればですけど、そのもしやりたいのであれば2人の年齢を考えた時にそろそろそのベビーメタルとしてのそのメタルの音楽ってとこ以外のところでもなんか歌だったりとか表現っていうのをやらせてあげてもいいというか、やってもいいんじゃないかなっていうのはちょっと前から思っていて、でもそれはそのベビーメタルの活動をないがしろにするとかってわけではなくて、もちろんその本体はベビーメタなんだけど、例えば他の感じの曲を歌うスーちゃんも見てみたいなとかさ、もちろんねこの時期にソロ活動を開始したとしてもライブができないのは変わりはないんですけど、でもライブできなくてもね声が聞けたら嬉しいじゃないですか。しその配信でねスーちゃんが例えば一人で歌ってるところを配信してくれたら高くても買いますよ私はね。皆さん買うと思うんですよ配信チケットを。だから個人的にはそれも一つ可能性があるなら見てみたいなって思います。それかな2つ目は。で最後はこれが一番正直本音というかその大きい望みですけど、これを機にねこういう時期だからこそ
すーちゃんともあちゃんのプライベートがより充実してくれれば嬉しいなって思いますね。はい、なんかその別にこっちが願わなくてもプライベート充実させてるかもしれないけど、でもやっぱりツアーで海外をこう回ってたりとかした時はすごいやっぱり忙しいと思うし、できることも限られると思うんですよね。でだから今というよりはそのコロナ禍になってから去年の3月ぐらいかな、はい、3月以降はプライベートの時間は増えてると思うんですけど、もうこの封印期間ちょっとその肩の荷を下ろして、なんかもしその私生活でやってみたかったことだったりとかトライしてみたかったこととかがあるんだったら、そういうのをやったりとか、2人ともやっぱり大学生ぐらいの年齢なわけなんでね、今しかできないこと、勉強なのかもしれないし、全然他のことかもしれないし、この時期なんでね、旅行に行くとかはねちょっと難しいと思うんですけど、なんかそのおのおのやりたいことをいっぱいやってくれてればいいなって、嬉しいなって思います。はい、そんな感じで、なんか心配はありますけどね、そのいつになったらライブがねまたできるようになるのかっていう、でもそこは心配しても一番しょうがない部分でもありますし、この機会をこう封印される、ちょっとまだ気が早いですけど10月10日以降の話なんですけれど、その封印されている期間のね中本鈴香ちゃんと菊池萌ちゃんの2人にも私は注目していきたいと思います。はい、とりあえずすーちゃんともあちゃんが封印されないならいいんですはい、そういう感じです。私の今日はねこう今感じてますっていうのをちょっと聞きたいって言ってくださる方もいましたし、話したかったんで話してみました。はい、そうですね、皆さん考え方思い方十人十色だと思うので、どういう風に皆さんは感じてるとか、皆さんはその封印期間封印期間って言っていいのか分かんないけど、こういう風なことを期待してるっていうのがもしあったりとかすれば、はい、すいません神々で、はい、もしあれば教えてもらえたら嬉しいです。はい、それでは引き続き熱中症には気をつけて、コロナにも気をつけて、いい夏を過ごしてくださいね。バイバイ、See you。